さんこんにちは、どうもチュールデンスとリオルですです。はぁーおばちゃんリオルです。おばちゃんリモーチで焼肉をしながら見たからいただいた話題を答えていきたいと思います。イエーイイエーイ。でね、今日ちなみに終夜なんだけど、ゴールデンウィーク中でね、あの実家かどっかに帰省しているらしいので、今回も2人です。みんないっぱいありがとうございます。本当にサンキューだ、サンキューな。 KP オッツ、今年の夏挑戦したいこと。夏だよ。去年とかはコロナだったでしょ多分。うん、何もできなかったから、今の状況だったら、あ、緊急事態宣言とかそういうのじゃなかったら、うん、なんかやりたいなって。うちらさ、そういえば海とかプールとか一緒に行ったことないよね。うん、チャンディーと。ない。なんか周囲は紫外線明らかに嫌いそうじゃん。だからさ、私海一緒に行ってくれそうな友達ってそんなにいないのよ。そうだから私チャンディーと海行きたい。お酒飲んでも近くでコテージとかさ借りたりとか、バンガローか。あ、そっか、もう泊まりがけでね。うん、そっちの方が絶対朝海入りたい。ああ朝の海入る。朝から。ああ、そういうことか。なるほどね。私は新しい恋愛もしたい。夏関係ないけど。次チャンディ選んでいいよ。これ将来農業とかどうでしょうか。のどかで癒されますよ。ちょっと農業はちょっと考えてません。家庭菜園とかでいいかも。私もこれランダムでやろうかな。いくよ。綺麗でいるためのモチベーションを教えてください。綺麗な人を見る。うん、それは本当にそう。マジで綺麗な人を見る一択かもしれん。インスタとかで綺麗とか、うん、自分が可愛いなと思う人めっちゃ見るかも。うん、うん、憧れの人を作るとかね。ああ、まあ確かに、あ、こうなりたいなみたいな感じの目標の人ができるとおのずと頑張れる。二人の好きな人が被ったらどうしますか。どっちが譲る、諦める。でまず被ることがないからね。うん、もし被ったら、もし被ったら譲んないよ。うん、私も譲らない。だからどっちも、え、関係持ってない、え、そうなんだ、とか言いつつ裏で関係持ってて、うん、その男がたらい回しになっちゃうみたいな。だってそこはまた話別じゃんね。だってそれで仲良く、仲悪くなったらそれはそれまでの関係だし、逆に定めとしか言いようがないよね。旅行中のハプニング等あったら聞きたいです。だってハプニングあったっけ。電気がつかない。そう、なんか共通の知り合いがいて、その共通の知り合いの持っている別荘みたいなところに行ってきたんだけど、ほとんど人が立ち入ってないような感じだったから、電気つかなくって、お湯っていうか水が、なんか水道管かなんかが破裂してたんだっけ、うん、大丈夫これみたいな感じだったけど、全然楽しく結局終わったね。私のそのお店で働いてる、一緒に働いてる女の子とニューハーフの子なんだけど、氷結ワンケースと赤切り、このぐらいのやつ2本ぐらい開けてた。私最初チャンディと一緒に寝ようとしたの、うん、で寝るじゃん、うん、でなんかこうベッドでさ一緒になるからさ、うん、こうやってこんな結構くっつくわけよ。こんな感じでカーって寝ようとしたの、反対向いてね、うん、そしたらさ、ジャンディがね、寝相でね、なんかこうひっくり返ってきて、こうやって私にこうやってこんな感じになってくるわけよ。で、一瞬こうやって起きて、なんだ男かと思ったじゃんって言いながらブチ切れられて、お前どっか行けよみたいな感じで切れられて、抱きつき癖があるから、びっくりした。うん、チャンディと同じ鹿児島出身です。地方と都会のギャップってどんな感じでした？全然違いそう。あの、それは言えるのは、うん、逆に金沢と東京かも。え、鹿児島よりも。鹿児島の時はさ、別普通じゃん、そんな。あ、ニューハーフとかを出してないから。あ、そっかそっか。逆に金沢と東京比べやすい、ニューハーフで生きてたから。どう違った？田舎の人はニューハーフをずっと見る。
で、あとなんかおじいちゃんとかになると、男女男とか聞いてくる。怖っ。で、東京の人はさ、他人に興味ないからさ、みんなするよ。まあそうだよね。うん、だからほら、芸能人とかも言うじゃん、都内で仕事してるより田舎で仕事してる方がみんな話しかけてくれるから嬉しいみたいな。へー、うん、それは聞いたことある。逆に自分は、うん、静岡から東京に出てきた時のギャップってことでしょ。うん、まあ、私17から東京だからギャップとか感じる余裕ないぐらい忙しかったかも。アパレルでバイトしながら学校通ってたの。芸能事務所だったんだけど、うん、でその事務所の方から仕事が入ったらそっち出てみたいな。え、田舎からこっちに来て、じゃあなんで芸能活動をしようと思ったの？うん、私もともと芸能人になりたかったの。漠然とモデルがやりたい、タレントがやりたいみたいな感じでやってて、でも17歳の時だからさ、まだ見た目は男の子なわけ。東京出てくるとすぐバレるね。学校の先生になんかチューはまあ、うん、まあこっちだもんなみたいな感じで言われてた。たーた、下ネタしか勝たん。すごくない？じゃあ下ネタで俳句575。え、待って。おちんちんすごく大好き岡村さん。岡村さん別れたらセフレ連絡すぐに来た。ポン。え、それは偶然？それとも自分から言ったの？いや、違うのよ。なんか向こうからたまたま LINE が来て、その人には彼氏できたんだよねってことすら言ってないぐらい連絡を全く取らないような人だったのに、なんて本当虫の知らせって感じだよね。本当にすぐだった。なんか連絡来たの。あるよね。キャンディーがお肉の味が気に食わないらしくて味付けしに行ってきました。なんか私一人で答えられそうなもの答えます。おすすめのナチュラルカラコンはどこのですか？本当にバレたくないみたいな感じだったら、倖田來未さんがイメージモデルやってるカラコンがあるんだけど、そのカラコンの中の茶色いやつがあって、でそれがなんか結構良かった。私も最近ハマってるんですけど、チェリマホの話聞きたいです。やばいよね。私映画でもう2回見に行ったんだけど、もうすでにめっちゃ泣いちゃった。え、もうやばすぎて。でもなんか声が出ちゃダメだと思っちゃって、あれを声出さないで見ろっていう方が辛すぎて、腐女子が笑いこらえてるっていうか、もう燃えるのをこらえてるってだけで、私もなんか自分の中ですごい笑っちゃって、なんかにやけながら笑いながら泣いてた。異性や同性でこれだけは許せないって思うところありますか？スキッパ。スキッパ。え、なんで異性も同性も両方？友達だとしてもなんか気になってずっと見ちゃう。ああ、爪楊枝挟まんないんかな。異性として許せないのはチンコがちっちゃい。許せない。許せない。まずニューハーフ。ニューハーフ、うん、オカマってことに誇りを持ってる人が苦手。ああ、それいつも言う。誇り持たないでほしい。なんかニューハーフの人ってさ、あんたはここがこうだからここシリコン入れた方がええわとか、人の顔にイチャモンつけながら整形進めてくるやついるんだよね。私だって好きでこの顔に生まれてきたわけじゃん。うるせえんだよって思うんだよ本当に。じゃあお邪魔しますって入った瞬間に、男やん、え、俺より喧嘩強いやろ、待て、お前が女装した時よりか綺麗だからと思う。え、待って、そこで観点なの？いや、お前が女装してみよ。え、じゃあどっちが世の中世間あれで綺麗だと思われると思う？いや、でもあなたが一番嫌いなのはチルちゃん可愛いよねって言われるのが一番嫌なの。最近動画に出させてもらって、やっぱ人の目に触れるじゃないですか。うんうん。でそうするとちゅるちゃんの YouTube 見てたよとかさ、見たいことあるよとか、一緒出てたよねとか来ていただけるのよ。そうして言われる、ちゅるちゃんの動画見たよ、ちゅるちゃんって可愛いよね、ちゅるちゃんってどんな人なのって言われるからさ、まだもう飽きちゃって、この人が、いや男やんとか言われるの一回でも見たいわけ。だから最近言ってるのが、別に肩幅も私と変わんないし、体型も私と変わんないし、身長もあんま私と変わんないよ。加えてお前は私のことデブって言ってるからな。デブよ。デブよじゃねえんだよ。普通に好きなタイプを知りたい。私ね、はい。
はい、新たに分かったことがあった。この間甘えん坊の人が好き。ほんと犬みたいな人、寂しがり屋じゃん犬って、うん、私ちょっとチャンディと撮影しに行ってくるからねって言ったりとかしたら、ちょっと行かないでって言ってほしい自分がいるっていうことに気づいた。それめっちゃ急いで、もう時間ない、もう夫に行かないといけない時に、まね、やだ、いかん、ごめんね、行った頃、ごめんね、絶対なんないってなっちゃう。話せよ、行くんだって、じゃあってなる。絶対なるってなるな。いやチャンディのさ、なんか本当にマジで好きなタイプっていうか、こういう人が好きなんだなと思う特徴ってあるの？外ではこいつ俺のこと好きだからとか、俺の女だからみたいな言うけど、うん、家帰ったら年の飯食べたいなとか言ってくる。え、だってそれ可愛いよね。だからそういうこと。いかんと言っては無理、いかんと言ってはうるさい。若くいるために気をつけること、協力、努力していることありますか？若作りってしない方がいい？はてな。若作りは全然していいと思う。私も30歳だけど、こういうチューブトップ着るぐらいだしね。全然していいと思う。若作りしていいと思うけど、若作りって化粧だけじゃないもんね。確かに美容もお金かけないといけない。アンチエイジングするとかさ、エステ通うとか、うん、そういうのは絶対大事だと思うけど、若作りしたらダメだなと思うのは化粧だと思うよ。逆に化粧で隠そうとする人はダメだと思う。あ、違うね、そうじゃない、日々の習慣だよね。そうそうそう、だから私もなんか最近はやっぱりさ、 YouTube ってさ、若い子がメインなイメージやっぱりあるじゃん、なんだかんだ言って。だからサプリメントとかすごい飲むようにしてる。若作りするのはあれだけど、若くいたいと思うのはいいんじゃない？うん。最近のニュース、かっこ悪いものもいいものも。水商売してて初めていい給料になりました。ねえ、おめでとうございます。詳細は言えないけど、いい給料になりました。そうだね、皆様のおかげ、この人のおかげです。ねえ、なんでそんなん言うて。そんなことないよ、まあ、まあ、いっぱい遊びったしね。確かにゴマ吸ってんじゃねえよ。怒る今、こんなマジョデルデルデルデ。いや、ほんと、だから本当にいろんな人に助けられて今、うん、東京でね、頑張ってます。うん、よかったね、みんな。よかった、うん、こんな食いながら言うのもあれなんですけど、まだちょっと詳細は言えない感じになるんですけど、私がもうめちゃくちゃ憧れてた雑誌にちょっと載れることになりました。イエイ、ありがとうございます。本当に本当にありがとうございます。みんなびっくりすると思う。そう、あさって撮影、明日はもう私もう本当に何も口にしない。それでね、ネイルもね、なんか天の声にやってもらいに行ったりとかしてきてみたいな。嬉しいね、うん、嬉しいこともありますよね。二人の最近のエッチ事情。うん、私はほぼ人とやってない。え、どういうこと？オナニーばっかり。そうなんだ、めんどくさい。これの動画を見てる男の人が思ってほしいのは、何かのきっかけでじゃあエッチしようってなりました、じゃあ私もタイプです、会いたいです、で今から行けるって言ってくる人、どのぐらいで来るの、あと15分ぐらい、化粧もしてないしどうしよう、じゃあ化粧してよ、どのぐらい時間がかかる、2時間ぐらいかな、じゃあ待ってるからしといてみたいな。え、なんでエッチするだけなのに化粧しないといけないの？すっぴんを知らないかと思う、怖くて。じゃ、だるくね。だったらそれだったら風俗行けよってなる。あ、まあそりゃそうだよね、うん、完璧求めたら風俗行けよ。みんな化粧してさ、なんかなんやかんやにさ準備してさ、それ待ってんだから、それそっちに行けよと思う。なぜ抜こうと思うんだから、すっぴんでも別いいだろうがよみたいな。それはそうだわ。私はね、自分がなんか真面目すぎるなって思ってさ、なんか真面目な、私その辺に関して恋愛とか、いつも言うの、あんた深く考えすぎ、もっとラフに考えたらっていう。そう、だからもうラフに考えられるようにちょっとなった方がいいなって思って、これから先も多分それで同じような失敗を繰り返しちゃうんだろうなと思って、うん、めっちゃいっぱい合ってるかって言ったらそうじゃないんだけど、極力男の人とに誘われたら普通にご飯行ったりだとか喋ったりだとか、なんか遊び行ったりとかするようにしようって思って、まあそういう風になるじゃん、うん、でもね、私やっぱね、もう気持ちがないとダメみたい。体で分かった、濡れないのよ。
感覚は一緒なのにこんなに違うのみたいなから、私はやっぱりちょっとおとなしく好きな人できるまで待とうって思った。はい、チャンディさんとは会う頻度がすごいですね。彼女の魅力はキャラだけ？他は何だろう？チャンディはね、例えばなんかそのこうやって話したりとかするじゃん。チャンディって壁じゃないんだよね。こう例えばこうやって喋りかけてボールを打っても返ってくるわけではない。壁とかそういう感じでキャッチボールができてる感じでも正直ない。でもチャンディは粘土だと思ってて、私の中で投げたものをすごい優しく受け止めてくれるの。何でも吸収してくれるっていうか、弾いてこないあんまり。だからチャンディに話したいなとかって思うことって結構たくさんあるんだけど、誰にも言えないようなことでもチャンディになら話せたりとかすんのよ。優しく受け止めてくれるっていうのが分かってるから、優しく受け止めながらもちゃんと形を変形して優しい感じで返してくれるんだよね。返す時も、時に返す時もあれば時に返さない時もあるけど、話しやすいチャンディは。とにかく本当にどうでもいいと思ってくれてるから、他人に喋ることもないし、キャラとかそういうのじゃなくて人間として好き。私ね、すぐ酔っ払うんだよね。私マジですぐ酔っ払う、本当に秒で酔っ払う私。ねえ、もうもはやなんかよく分かんなさすぎて、なんかチャンディと結婚したくなってきたわ私。まあ無理だけど、嫌だけど、なんかチャンディがモテる理由はすごくわかる。お酒ってすごいね、美味しいね。次どうぞ。何それ、コーンご飯？なんか保温室でパサパサになってるかも。え？味になるからいい。美味しそう。これコーンのご飯だって。コーンの味つけてな。うん。逆にそっちの方がいいかな。うまっ。今まで整形やってよかったなって思ったのと、やらなきゃよかったなって思った話。はい。これは私あります。はい。喉仏を削ることです。なんで？多分 YouTube でも言ったこと多分あるんだけど、喉仏を削るときに表面で削るか内側から削るかっていうのがあったの、うん、でその時に顎にあの液体のシリコンが入ってるっていうことを先生に伝え忘れて、そのまんま手術を受けたの。ここから開くわけだから自動的にシリコンのとこ通るじゃん。でそのまま喉部を削って戻されるわけじゃん。そしたら顎がずれちゃったの私。で今まですごい自分の中で理想的なこういうね逆三角卵型みたいなフェイスラインだったのに、ここだけボコって出るようになっちゃったの。それがすごい本当に失敗だったなと思って、自分のせいなんだけど、なんか表面からいけばよかったなって思った。いくら傷が残ったとしても、今んとこしなきゃよかったなと思う整形はないけど、C といえばお尻。なんで？真横で寝れないのと、声硬いところでぶつけたら痛い。そうなんだ。だからあと角、声の角はもう一番痛い。思いっきりガーンってやられてからで。そんなに痛いの？痛い。お尻入れると普通に痛い。お前ここ感じんのわーって言ってパーンとか痛いな。そこシリコンなんだよなんてなっちゃう。やってよかった整形は。花。あ、そうだね。あなたは本当に花だよね、確かに。なんだろうな、やってよかった整形。え、涙袋。未だに思う。もともと全くなかった人だったから私。それが、なんか涙袋あることによって、すっぴんの差がすごい変わったから、すごいそれは良かったなって思う。はい、ラスト。いくよ。はい。最後の質問は、君だ。チャンディーと一日中身変わるなら何しますか？マンコ出してそこら辺ずっと歩いてる。クッパー精神だよとかって言いながらやってるんでしょ。私はチンコプターって言いながらこうやって歩いてるの。伊勢丹とかでずっとこうやってる。銅像を装ってエスカレーターみたいなとこ。最悪。ジーンジュルちゃん、ちょっとシュウヤがいないけど、うんち顔つきでした。イエーイ。よくここは合ってるんで、たまにシュウヤも揃ってみんなでうんち顔つきってやってるんで、また皆さん見てください。で、チャンディは新宿の白い部屋っていうお店で働いてます。はい。
はい、新宿5丁目にあります。2丁目のすき家の斜め前はすぐ分かると思います。うん、新宿3丁目駅のすぐ近くです。はい、はい、シャンディに、ね、会いたいって思う方はね、週6働いてるから。はい、ショータイムもやっております。そう、ショータイム私もね、もう2回3回ぐらい見に行ったよね、はい、見に行ったけど、もうマジで超面白かったし、めっちゃ綺麗だったから、もう皆さんもよかったら見に行ってみてください。というわけで、お願いします。よいしょ、以上チュールと共有でした。バイバーイ。